開きそうだね。今これ開いたのかな。そうよ。じゃあ俺からあっち。いただきます。美味しそうだね。まあいつものパテ醤油の味。よし。手で触れっかな。熱い。あちゃちゃ。
あ、美味しい。鮎っぽいね、少し。うん、美味しい。前回に続いて登場のパンちゃんりなさんです。よろしくお願いいたします。お願いします。パンちゃんはどうですか？前回に続いて今回お座りになって今のお気持ちは。いや、前回のオーディションで見たかった選手、もしくはついに出てきてくれて、10年人気の躍進がね全く止まらないということで。行くよ。はい、終わり。行くよ。